さて手に入れたるは金の鍵、3階の鍵ですね。早速3階に行こうか。素直に行けるのかな。でも他探してもなんかあるとも思えないから、もしかしたらちょっと変わってるかもしれないけど、まあ行きましょう3階。途中でエレベーターが止まる。おお、本当に止まるんだ。そういう予感は当たらなくていいんだよ。なに、ちょっと、なんだっけ、これあの、モーツァルト。これ避けながら行けばいいのか。ちょっと揺れすぎてて、なんてのあれが定まらないよ。さあ、止まったぞ。で、おそらく、これね、一定の動きをしてるだけだから、お、そして俺がいる。よく見てみると、ちょっと話しかけてみると、俺。ダメだね。で、あれさ、ここら辺もう一人いなかったっけ？これか。で、ここで、よく見ると、一定の動きをしてるだけだから、間を縫っていけば問題ないと。てかチカチカしてちょっとね、これ目が痛くなるかもしれないな。よし、チカチカになれるために俺も目をパチパチさせながら行こう。よし、こうすることによって、ああ何も変わりませんね。で、ここはよし、ここら辺で行くな。あの、とあるフリーゲームでイカから逃げるやつでね、こういう動きに対応するやり方は慣れてるぜ。確か同じバージョンの作るじゃないかな。おお、また入れんの。ここはあそこか。降りたところでは何もないだろうから。こっちの世界で今現実世界でエドワードになってるってことでしょ？でも3階以降にも行けないけども、まずは俺はタイプライダー。他どこか変わってるのかな？行けてない部屋とか。行けてないってのはつまりあれですよ。良くない。感じの良くない部屋って意味じゃないですよ。このまんまだしね。こっちに進んだところで、あれ？あ、また入れる。ここは入ってないってとこか。銀の鍵。おっと、パイプオルガンなのか？進めるとこあるけど、まずはちょっと弾いてみる。弾けません。また新しく、行けるとこが増えたね。いきなり来ちゃったけどいいですか？いきなり何のためらいもなくレバーを引いちゃったけど、あ、何もないな。これ一箇所だけ何かどっかで手に入れてここにくっつけて、そしてからもう一回電源を入れると、そうするとなんか開くんでしょう。じゃあ上行く。扉。お、メモだ。文字コード、モールシン。あー、これはちょっと、あ、いいのかいいのか。これを見ながら、また別のとこに書いてあるんでしょう。ていうか、周りが怖え。で、その数字を入れてくれってことだね。で、先に進んでみるか。もうちょい先進めるな。これは？あー、なるほどね。でもって、肝心の、なんだろう、パスワードを表すやつがまだ見つかってないんで、それを探しに行かねば、行かねば。脱がねば。こっちは大丈夫。じゃあ、あとは、この先。おっと、パリーン！割れた花瓶の中に。電球。なるほど。指を切らないように気をつけて、取って、電球をゲット。そんでもって、ここに電球を差し込む。アイテム欄から、電球を、がっちりとつけて、パチ。いくつかの電球が点灯した。1、5、5。うーん、そういう意味じゃないのか。あ、違う、これモールスだ、モールス。あの点があれで2のトンだから、トン2222だから、まず1覚えて、次が2222トンだから9、19、ここ同じか。199、7。1997。The King of Fighters 97!
97とか好きだったな。98がやっぱ至高かな。ストーリー的にはね、その、まあ、98はオールスターバトルみたいな感じだから、どっちかっていうと、うん、なんだろう、ストーリーで考えるんだと、そのオロチの最後のあれで97が面白かったなっていうのと、システム的というかゲーム的にはやっぱ98なのかな、みんな好きなのは。で、小さな鍵でも俺99ぐらいまでしかやってないから、それ以降が知らないんだけどな。で、このおっと動かなくなりましたよ。そいつが人形になる。あ、違う、はーい、俺じゃないか。逆に笑ってしまうじゃないか。あれ、あ、ここか。もう一回見る。こうやってね、見てもね、どうせ何もないからね。まだあの花があるだけっていうね。あ、なーい、花が俺だったのか。俺は花という、俺は花みたいな存在だったのか。そして俺だよね、多分俺っていうか、このなんだっけ、ポールじゃなくて、スミスじゃなくてヘンリー、小さな鍵を使って、まあセーブしとけばよかったか。ゆっくりと歩く、ちょっと走る、ちょっと走る、長いな。お、光の差す方へ。ウェイクアップできるか。あれー、あれー、お、お、蓄音機。そしてこれ、地下にあったあれだよね。ちょっと触ってみる。あ、またまたまた。先に読んでからにしようか。黒い本、あそこにあったやつだね。これを読んだら、なんかを嗅がされて、うっってなったやつ。読みましょう。報告書。あ、同じか。俺は、ヘンリーは被験者ナンバーいくつなんだろう。エドワード。36がエドワード。エドワードさん、16歳。違う。ここを走っても何もない。無限ループかな。だね。じゃあレバーを下ろしましょう。こっから出てたのか、あの機体は。で、また嗅いじゃって。でもこれ精神世界の話だから、だいぶ嗅いでるな。大きく吸って、大きく吐かずにまた吸って、10分間呼吸をして、し続け、さらに10分間吐き続ける。これができたらあのマスク外してもらえるって言ってた。で、俺はまずセーブしに、あー、いけない。行こう、金の鍵。ここは薬品だな。金庫、あー、金庫なんだっけ、金庫の、これだ、1122。何出てくる？拳銃。うわー、多分これさ、いや、言わんだこ。何用かは。そして、ヘンリー。エドワード。ついに、ここまで来てしまったな。君はまだ信じている。自分が助かる道は残されていると。しかしヘンリー、ここは意味がないんだよ。どういうことだ。君はオーナーに人格統合のことを聞いたな。そしてそれを私が実行していると。それは君を消すことを意味している。そこで君は君の人格で統合しようとした。私が薬飲んでやるって言ってたやつね。あ、だから私はここに来た。ここしかないんだ。残念ながらここではない。地下室だよ。ほう。君が最初に行った。あっちにも、ねえ、
さっきのなんだろう、蒸気の出るやつのとこにいろんなものが置いてあったしね。なんだと？俺があのガスを吸った。あとは地下室はなくなっていた。その通り。君がガスを吸った後の地下1階に地下室はない。どういうことだ？もうすでに現実世界だと思ってたのはもう精神世界だったってことか？だが、そこが地下1階と全く同じ形をした地下室がない地下2階だったら？なんて船は2隻あった。波のまさかのトリック。そうだ、私がそうなるように細工した。私とオーナーだけがその方法を知っている。つまり君に助かる道はもうないんだ。それともう一つ、君はオリジナルではない。レプリカ、主人公がレプリカだったと、どっかで聞いたことあるような。君こそが私の中で作られた人格なんだよ。まさか。ああ、私は初めて人格分裂に成功した被験者36だ。私は金のためにこの実験参加した2が入ってない。無事実験は成功し、君が作られた。しかしオーナーに次の目的ができた。それが人格統合なんだ。私とオーナーは人格統合にた、ああ、誤字はスルーしたかったけどごめんために芝居を打った。君に地下室に行かせ、統合するためのガスを吸わせ、統合実験は開始されたのだ。終わりだ。もうこれが君の最後の時間。じゃの。ヘンリー。そしてあのカタカタを打ちに行くのか。ここにつながると、最初のあそこですな。チーン。人間の、人間による意志、他人とは全く独立した自由、干渉されることのない意思決定。それが他人によって作られたものだったら、すべて管理統制されるものだったら、それは本当に意思と呼べるのだろうか。時計仕掛けの人間でしかないのだろうか。しかし私はこうなった今でも信じている。私には意志があると。オープニングの後のことかな、これ打ってるのは。最後の最後の瞬間は私のもの。これヘンリーの言葉だったんだ。私は私の最後の意志を証明する。自分の意志であれを使ってしまうってことか。これが私の最後の意志だと。これは自分自身でってことか。そしてそこに立っているはエドワード。こうしてヘンリーは消えたか。ということで最後あそこで手に入れた拳銃で、やっぱりそういうことだったんだな。ということでこれで
一応終わりなのかな。まだエピローグがあるかもしれないから、とりあえずこのクラシック曲でも聴いて心を落ち着かせながらそれを待つことにしようか。あ、ダメだ、あの無言は耐えられないやあまりにも集中してて無言になっちゃうっていうプレイの時は今まであったけども、なんか意図して無言になるのは逆に疲れるな。さてさて、で、あのダウンロードページにはエンディングが1個って書いてあったんだけども、ゲームのフォルダの中でエンディングが2個って書いてあって、どっちなんだろうね。ということで最高、まだあるでしょ、まだちょっと、もうちょっとだけ続くんじゃ。音楽がフェードアウトし、あれ終わっちゃった。ご視聴ありがとうございました。この動画を気に入ってくれた方、この動画の続きが気になる方、動画の更新情報など最新情報をチェックしたい方は、こちらの吹き出しをクリックしてチャンネル登録をよろしくお願いします。携帯スマートフォンの方は動画の説明文の一番上にある URL をクリックしてください。みーのチャンネルを登録してくれたにゃー。